グクが自民への愛を熱唱。グクがインスタグラムに投稿した歌がバーミーの間で感動を呼んでいます。2022年2月3日夜7時20分頃グクがある歌を歌っている歌声を投稿しました。映像はなく真っ黒な画面なのですが間違いなくグクが歌っています。その歌はゴールデンという歌手のヘイトエブリシングという歌です。なぜこの投稿が感動を呼んでいるかというと、バーミーならわかるかもしれませんが、この歌の原曲は自民が大好きな歌だと公表したことがあるからです。原曲の歌声もとても美しく、歌詞が聞き取れなくても、ずっと歌詞の内容が入ってくるような曲です。グクは自民が大好きな曲を歌っているのです。また歌詞の内容は、現在急性虫垂炎と新型コロナウイルスにより入院している自民への愛情を歌にして投稿しているように思えます。歌詞の内容を抜粋して翻訳してみます。頭の中で完璧に書いていたんだ。一番美しい衣装を着た君を今までで一番幸せそうな自分をまた君を手放しているなんて僕らが好きじゃなかった映画のように今雨の中で僕は一人でいる時を取り戻せたらと思うけどこれが現実なんだ。この歌を歌っている自分が嫌だ。強くなることが嫌だ。君がここにいないなんて嫌だ。自分の弱さが嫌だ。君が他の人を好きになるなんて嫌だ。全部嫌だ。ただ全部が嫌なんだ。今はいかがでしょう。これはグクから自民に対する愛情ではないでしょうか。今入院している会えない自民に対して歌っているように聞こえます。グクの自民への愛は本物だと確信できますね。グクの美しい表現聞いた皆さんも本当に感動したことでしょう。皆さんもレートエブリシングを聞いてみてください。きっと感動して涙がこぼれるかもしれません。